皆さんこんにちは、キルマルでございます。ということで今日はもうすぐクリスマスということで、クリスマスに備えて思いっきりあざとく可愛くクリスマスが過ごせるようにクリスマス準備動画を撮りました。なので今日はそのクリスマスに向けた超とびきり可愛い、とにかくあざといモテる可愛いを意識した考えと、ちょっと待って、今思い出したんですけど、私さ、これさ、動画撮った翌日にオープニングを今後撮りしてるんですけど、服違うわこれやらかした。クリスマスに向けてちょっとネイルも見ちゃいました。こんな感じで、最近友達のももちゃんとクリスマスパーティーをやったよね。シーンのさ、ニット買ったんやけど、なんかそれがさ、じゃん、めっちゃクオリティ高くて普通にめっちゃ可愛かったんよ。こういうクリスマスっぽいニット着てもめっちゃ可愛いなと思いました。でもこれ赤いネイルとかちょっとするだけでも一気にクリスマスっぽくなるので可愛いかなと思います。とにかく可愛いを詰め込んだふわふわモテメイク準備動画です。ということで、じゃあ準備動画やっていきまーす。始まるよー。よし、じゃあやっていきたいと思います。トゥトゥルートゥルルトゥルー。てかちょうどさ、昨日カラー行ったよ。カラーしに少しだけ暗くなりました。今日はみんなにクリスマスデートを参考にしてもらいたいなっていうことで、顔剃りからはぁ、やっていきます。おるんかな、なんか美容系の YouTuber でさ、顔剃りから全部やるやつ。もうこれ使い切りそう。コスレックスやっけ。もう化粧水がなんか個人的にマジ良くて、まあ、こういうなんでもいいんやけど、まあ、化粧水をもうベッタベタにまず塗りーのー、お顔剃ります。やっぱクリスマスデートは何があるかわからないんで、まあ、夜までワンちゃん帰らないかもしれないんで、距離が近くなるんですね。ってことを考えると、やっぱりお顔剃りマジでデートの前とか本当にやった方がいい。なんか想像以上に見てくれ、きっタレーな私とか、ほら全然最近やってなかったけど、わかる？きっ、産毛が顔にあることによって肌の色がちょっとトーンダウンするのやって、やっぱなので、しっかりお顔を剃って、眉毛とかもちょっとだけ、マジで？あー、でなんかやっぱデートの前は、あとは脱色、眉毛の脱色をするとだいぶあと変わる。私はもういこれくらいでいいやみたいな感じだけど、なんかそうするとやっぱ化粧のりも良くなるし、顔がねちょっと明るく見えていい感じなんで、やってみてください。さあ、てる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 下地を使います。やっぱこの今日はデート、クリスマスデートメイクということで、いつもよりも念入りにベースを綺麗に仕上げていきたいなみたいなところでございますね。なんで結構塗りたくってあとこれが、何だっけ、忘れた、ここのブランドの何だっけ、入ってきます。やっぱこれめっちゃいい。なんか久々にこういうちゃんとしたスポンジを使うとやっぱ全然違う。毎日さ、こういうのわざわざ水に濡らしてベースメイクやるみたいなんて、めんどくせえやん、時間もかかるしさ。こういう本当に本気デートの時とか、マジで気抜けん時とかにスポンジをちゃんと使ってメイクすると全然違うよ、なんかメイクの仕上がりとかが。そしたら、じゃじゃーん、今日はこれを使います。メディアってやつなんやけど、なんかこの前お仕事でこれをいただいたんやけど、めっちゃ良くて、これがなんかでっかいバージョンもあるんやけど、なんかこれはコンビニでちっちゃいの売ってるよみたいな。なんか最近さ、やっぱずっとクッションファンで私ずっと使いよったよね。なんか久々にこのリキッドファンで使ったらめっちゃやっぱ良くて、これをなんかちょんちょんちょんってつけて、今日全然案件とかじゃないやけど、個人的にめっちゃ良くて、これが自然って感じ。そう、なんかすっごい綺麗なんよ、ほんとに。あとなんか保湿力が高くって今の時期めっちゃいいなと思って、ちょっと部分使いでコンシーラーを使うよ。これディオールの、これさ、ディオールの作のコンシーラーさ、みんな使ったことある人おる？カバー力最高でめっちゃ私好きなんやけどさ、閉めるたんびに液漏れがやーばいって、なんか数年前からこれずっと思いやんけど、一向に改善せんくねとか思って、せっかくめっちゃいいのに液漏れやばすぎて、なんか外持ってけんだよな。やっぱ今日はベースをとにかく綺麗に仕込むっていうことで、しっかりコンシーラーも塗り、あら、から小腹の横、もう私鼻がでっけえ女なんで、でっかいんで、ふっかりと塗ってスポンジで押さえる。リキッド系のこういうコンシーラーとかファンデとか、手でやるとかなりムラになったりよれたり、結構仕上がりがな微妙になるけん、こういうスポンジを使うことをおすすめします。めっちゃ綺麗。最近さ、マジアトピーがなんか落ち着いたり出てきたり落ち着いたり出てきたりの繰り返しで、結構ひどいんやん。よくさ、一個言わせて、よくさ、ひろるちゃん首のシワはどうにかした方がいいですよみたいな、メイクそんなに着飾ったって首のシワがなんとかって、結構首のシワをシュワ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 言われるよ。うるせえ、うるせえんだ。
もちろん年齢とともに首のシワもそれあると思うけど、私ここまずアトピーなん、これ昔から幼少期アトピーがひどすぎてずっとこうかきむしって色素沈着になってるんですよ、ここら辺が。だからなんかなんとなくこう暗く見えるかもしれんけど、みんなさやっぱコンプレックスとかいろいろあると思うけん、あんま人に言わん方がいい、そういうの気をつけた方がいいよっていう。でベースが完成してきたら最後エレガンスパウダーをちょっとだけ。けど私なんか冬でめっちゃ乾燥するけん、皮脂が多いとこだけにしか最近もう塗ってない、小鼻の周りと T 字だけで。ベースは完成でーす。テンションがキモい、どうしよう、待って。なんか昨日なプラザにちょうど行っていろいろ買ってきたんで、買ってきたやつも一緒に使ってみようかなと思います。いろいろ買ったんよ、使ってみます。今日は全部のパーツを綺麗にしっかりやるってことで、眉毛も綺麗にやっていきたいなと思ってるんですけど、これ私のお友達のすみれさん、眉毛サロンのすみれさんのお店が出してるこのコンシーラーをいただいたんやんか。ありがとうございます、すみれさん。マジで初めてちょっと使ってみようと思う。なんかすみれさん曰く眉毛の周りをこうやってコンシーラーで明るくすることが綺麗に描くポイントらしい。そしたらいつものこれ、やばくない、もうそこ見えしてきた、ついに。今日は冬のクリスマスデートっていうことで、ちょっとピンク系の眉毛を、まあいつもこれ使うよねんけど、2段目と3段目を取ってふんわりのせるイメージで描いていきまーす。コンシーラーで明るくして、その中を眉毛で埋めるようにしてってやるらしいけど、やっぱ私マジ下手くそ。そしたらなんか反対側のチップで眉毛をぼかすらしいよ。おー、でもなんか綺麗かも。かけた。そしたらあのプラザで買ってきたこれを使ってみようと思います。キャンメイクの眉毛用なのが1番。これをちょっと足りない部分に少し。おー、結構綺麗になったんじゃね眉毛。でもこれめっちゃ薄くせんと結構濃い感、本当に細く細く。おー、できた。これか。なんかこれも買ってみたんよ、フジコの垢抜け眉毛。なんか色が可愛いなと思って買ってみて、塗ってみないとって感じなんやけど。これよ。おー、てか結構明るいな、結構明るめかも。ちょっと塗ってみる。あー、ペッポーって何、結構ピンク、思ったよりピンクかも。ちょっとこれは今日は違う、なんか違う。どうしよう、助けてってこともあるかと思いてってね。もう一個買いました。こちらなんかブラウン系のやつ。こういう眉マスカラは少しだけティッシュでこうやってオフして塗った方がベタってつかずに自然に塗れていい感じ。あー、こっちの方がいいな。はい、眉毛がなんとか完成しました。ちょっと濃いけん調整していこう。ここから大事な工程をやっていきます。もう私はこれがないと死んでしまう。はい、もうおなじみの、いつもおなじみのこちら使って、まずシャドウを。じゃん。めっちゃ話変わるんけどさ、この前さ彼となんかクリスマスらしいことしたくねーみたいななって、横浜の赤レンガでやるよクリスマスマーケットに行ったよ。いやなんかさ、やっぱさ都会のそういうイベントごとってもうなんか全部多いわけ、本当に人が。やけどさ、まあさすがになんかクリスマスに近づくほど人が増えそうやなと思ったけん、12月入った序盤でしかも土平日に行ったんよ。そんななんか東京都内ってわけでもないし、まあまあ大丈夫やろみたいなくらいの軽いノリで行ったんやけど、マジで人が多くて、めっちゃ、もしかしたらこれを見てるみんな行く方いっぱいおるかもしれんけど、めっちゃ多かったんよ。でさ、まず入場の時点で入場するゲートでもうまずめっちゃ並ぶんやんか。オンラインチケットとかあればいいのになと思って、今の時代さ、しかもこんなに人が来ることを予想してるんやったら QR みたいなのあればいいなとか思ってんけど、マジで結構並んで、まあ、チケット買って中入ってみたいな。そしたらもう人が、本当に人が多すぎて、もうさ、私上京して2年経ったけど人の多さに未だにビビるんよ。私とかもうほんと田舎やったけさ、まあ、言っても地域でやってるお祭りの時がまあピークかなみたいな、それくらいの人の規模しかまあ想像してないわけよ。けどやっぱもう東京ってさ、日本の人口のまあ10分の1の方が住んでるみたいなのもあって、やっぱもうマジで舐めちゃいけんなって。超人多いプラス出店がさいっぱいあるんよ、屋台みたいなのがこういっぱいあって、ビーフシチューとかクリスマスっぽい食べ物がそこでいっぱい、チーズフォンデュとかいろいろあって、全部の店がもうめっちゃ並んでるよね。仕方ないけどさ、まあ言ってもさ夏祭りも屋台並んだりするけん、まあ、それはまあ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 みたいな。ノーズシャドウは今さ何も色塗ってないけどめっちゃ濃く感じると思うけど、後で調整するので安心してください。で口の下でかく、鼻の下にも、うん、塗りもちょっとドラえもん、うん、ちょっとドラえもん味を増して、はい、こんな感じですね。うん、そし
したらロム&の BT パレット01番この底見えしてるここをベースで使います。でいっぱいいろんなお店があるんやけど全部食べ物の写真がお店の前に飾ってあるよね。バーってでみんなその写真を見ながらどれにするみたいな感じであんまこう実物は見えん状態で写真だけがあってしかも結構の値段もするわけよ。もうほんとディズニーとかお祭りあるあるもうイベントあるあるやけどもうなんか何でも高いわけもう全部が高っけえなとか思いながらもでもなんかそれを超えるくらい結構なんか美味しそうな写真がいっぱい並んでいてマイルインクのオレンジ使います。軽食料も食事愛しとかもあって、まあ、私たちはソーセージ、値段が1600円するソーセージとポテトが入ったやつを頼んだよ。写真がなんかそれが一番美味しそうやしお店ナンバーワンみたいなの書いててそれとせっかくクリスマスやけんホットココア飲みたくないみたいな。で私が写真のしたこのココアでアイシャドウをしっかりと下目に塗りました。最近のメイクのポイントはとにかくこの重心をやっぱこう下げたいんですね。やっぱデートってなるとやっぱりこう可愛く見られたい彼に綺麗目よりはやっぱ可愛いを意識してるんですねいつも。結構涙袋のラインを分厚めに描いてアイシャドウも結構下にがっつり入れるみたいな感じで、でこれもなんか新しいの買ってみた K パレットの06番のシナモンベージュアイライナーちょうど良さそうな色見つけたよなんかね。うわーこれめっちゃいいかも色。アイライナーっていつもさ目元がめっちゃ濃くなるけんな今まで結構ずっとペンシルタイプのやつ使いよったんやけどデートの時ってやっぱ目力は強くしたいけどケバくはなりたくないみたいな時にちょうどいい絶妙なブラウンのリキッド探しよってプラザでテスターしてなんかめっちゃよくねみたいなやつ見つけたんやけどやっぱめっちゃいいよこれこれくらい。私これくらいのなんかナチュラルブラウンニュアンス系のカラーが好きなんよ。結構これくらい薄くてもアイラインって全然漏れるけんこれくらいがいい気がする。おーで結構長めに引きまーす。よきでごめん話がマジでそれる私って本当にごめん本当にごめん。でなんかお店人気ナンバーワンって書いてるしもうこれでよくねみたいな。で1600円のソーセージを頼んでソーセージとココアとあといちご串みたいなチョコがかかったいちご串みたいなのがあってそれも美味しそうやなみたいな感じで頼んでそのホットチョコココアホットココアホットチョコレートがよくあるあの小さいカップに入って、まあ、700円。700円サバの新作1個飲めます。で、いちご、チョコ串、割と小さめのいちごが4つくらい乗ってます。はい、こちらも700円。もうホットチョコレートといちごでも1400円。1回のお食事いけますね。まあでもまあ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 でもクリスマスマーケットだしディズニーに来た感覚で仕方ないなみたいな思ってて。んで涙袋ライナーを使うんやけどちょっとこれがあのマイルインクずーっとこれ時間かけて作っててやっと納得する色味とテクスチャーに仕上がってきたって感じでアイシャドウすっごいね濃いめに引いてたんやけど涙袋のこのライナーを引くと結構こんな感じでナチュラルに仕上がります。こんな感じでわかる涙袋が私分厚い涙袋が好きなんやけどめっちゃこう浮き出てくれます。これやばい本当に爆漏れ涙袋のライナーがもうすぐ出来上がるけどみんな楽しみにしててマジで本当にこれ結構もう自信作。ごめん、話が全然進まん。みんなにさ、紹介したいものがありすぎて。そしたら、今日はバニラ粉の1番を使います。イエベさんも使える淡いピンクで結構可愛いよ。やっぱ最近思ったよ、可愛いメイクに仕上げるためには、童顔、そしてなんか若く見えるようなメイクがいいな、みたいな。で、やっぱチークの入れ方によって、ツッツン変わるよ、メイクが。黒目の下くらいに乗せるんやけど、外側に広げるんじゃなくて、割とほんと黒目の下から縦にちょっと入れるイメージ。ボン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 って。縦に入れるイメージ。内側に次色塗りすぎると、せっかく塗ったノーズシャドウとチークの色がこうなんかボケて、凹凸がなんかあんまなく見えるんや、なんとなく。ほんとラインのギリ下くらい。けどちょっとチークを上目に入れるとね、結構顔が若く見えて可愛いんよ。ここら辺。中顔面を短くしたいけんって言って、チークを割とここら辺下に入れるやり方とかもあるけど、なんか私的には結構この目の下に入れる、プラスちょっと縦に入れるのが最近結構可愛いなぁと思って気づいた。なんかふわっとじゅわっと見えて、なんか可愛いよ、めっちゃ。デートメイクをするときは、マジでチークは絶対に入れた方がいいかなって個人的には思います。で、いつも言うんだけど、チークを塗るときは、鏡をこう近くで塗るんじゃなくて、ちょっと気持ち離して自分の顔のバランスを全体に
体的にこうやって見ながら、なんかここにもうちょっと色があった方が可愛いなとか、こっち側ちょっとここかなみたいな思いながら足していきます。もうそうするだけでなんかわかる、こうじわっと見えてもう可愛い。デートメイクは本当にもうチーク濃いくらいの、ちょっとなんかもうやりすぎた、あーやりすぎた、照れてますみたいなくらい、もうやりすぎてくらい、かわいい。で、鼻にも塗っちゃいます。今までブラシで私結構入れよったんやけど、そうすると鼻の赤い面積が増えて、結構なんか鼻がちょっと大きく見えるよねってことに気づいて、手で直接もうピンポイントで鼻の中心、私は一番とんがった部分に色を少し塗って、えっおでってんの、それとも寒いの、どっちみたいな、え、俺が守ってやろうかみたいな感じの可愛らしいメイクに仕上がるんで、結構一緒にじわっとこことこことここ3点赤くするのがやっぱ可愛いです。これかわいいよ。で、後でハイライトここにも塗るけん、気持ちちょっとピンクは濃いめに塗ってても大丈夫です。後で馴染むって感じ。よし。そうそう。で、さっきの続きなんだけど、でさ、頼んだわけよ。さ、なんかまず整理券渡される。整理券っていうか、まずあの番号札渡されるよね。で、買いたい人の列と、買った後に商品を待ってる人たちの列がまたこうできてて、じゃこちらに並んでください、みたいな。もうなんか、なんかホットチョコレート受け取るところの目の前で紙コップをまず横にブワーって並べて、なんかでっけえやかんみたいなやつでなんかジャーチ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 ャーってなんか流れ作業のように続いてるんよ、こうやって。なんかそれを見てえちょっと待って、すごい現実を見てしまって、想像してたクリスマスマーケットとちょっと違うぞとは思ったんやけど、まあまあ人も並んでるし仕方ないかみたいな。いやなんか個人的にはさ、やっぱ700円も払って美味しいホットチョコレートが来るんだと思って買って並んでます。その並んでる人たちの目の前でもうなんかすっごいもうやかんでも、はいホットチョコレートはいはいはいみたいな感じでブワーッとこうやって続いていくのかめっちゃおもろかったんが、何番の方出来上がりましたみたいなんじゃなくて、なんかホットチョコレート何番、はい次何番、はい次24番、26番、はい28番、29番。ロマンチックなクリスマスマーケットの中でお金払って待たされてるうちら、すごいなんか刑務所の中のマジでなんか獄中のやつらみたいな獄中、ここは何みたいな感じの、はい26番、28番、今から罰でも受けるんからみたいなくらいのなんか結構強めのテンションでなんか呼ばれてその大量の中のホットチョコレートを一つ受け取って、なんか28番って呼ばれたホットチョコレートが来ましたと、あこれが700円なんだとか思いながら、本当別にそんなさお金でこう見たくないけど、あまりにも高えわけ見た目に対して、あまあまあホットチョコレート来ましたと。で私たちがこう頼んでいたあのソーセージとポテトが入ったやつが来ました。こう開けるお弁当箱みたいなああいうのに入ってって、おー来た来た来たっつって、もう近くもさメイクすらで近くもさ、ご飯食べれるテーブルとかも全部もう埋まってるんよ、人気すぎて。でなんかもうみんなあの本当に行く人気をつけた方がいいよ、もう本当に食べる場所がないくらい席全部もう満席なんよね。でみんなも相席とかしてるんよ、めっちゃテーブルあるのにそれを超える人たちがいっぱい来てるけん、なかなか食べれんまま私たちもずっと手に持ったまま歩きよってさ。でそしたらなんか結構入り口の方の端っこの方が意外と人おらんくて空いてて、その時の写真がこれね、あのインスタに載せてたで中を開けたんよ。見て写真見て写真、まずこちらすっごいそうな、うん、美味しそうだねーとか思いながら、うん、食べましょう、開けました、こちら、えなんかすげえ、ええみたいな、嘘やろみたいな、10種類のソーセージだみたいな書いてたけん、海外系のソーセージがいっぱい入ってるんかなみたいな感じで勝手に思ったんやけど、そんなことはなかったですね。お弁当に入ってるレベルのソーセージがいっぱい入ってました。で、すごいなんかキャンメイクのなメタルックマスカラっていうなんか束感もあるまつげが作れますみたいなやつを見つけて買ってみた。私たちも TikTok で結構事前にいろいろ調べてたんやけど、なんかみんな言ってるのがとにかくまあ人が多い、そして席があんまりない、なんか結構料理がやばいみたいな TikTok を結構見て、なんかビーフシチューがもうしょっぱすぎて食べれませんでしたとか、なんかそれを見たけん私はビーフシチューは頼まんかったんよ。他に行った友達はビーフシチュー普通に美味しかったとか言ってて、やけまあ結構お店によっていろいろ違うんかもしれないけどとかね。でちょっと忘れてた、ここにラインを引きます。メイクで着てきました。ちょっと
濃いかな。うん、まあ、これくらい濃い。濃くていい濃くていい濃くていい。本当はさ、いつものマイリンクのブラウン使うと思ったんやけど、意外とこのキャンメイクのやつがベースかと思ったら、なんかちゃんとしたマスカラっぽかったっぽいわ。しっかりと割と上がってくれる、なんかちゃんと色が割とつく感じのやつやったっけん、ちょっと今日は乗らずにいきたいと思います。したらいつものごとくこの大好きなグリーンとこれの1番を使って、なんかねこういう細いブラシを取って、最近この目の目頭にちょっと、手じゃなくてこのねちっちゃいこういうブラシを入れると、やっぱすごいピンポイントで輝いてめっちゃ綺麗に見えることに気づきました。やっぱこの目頭にハイライトを入れると、一気にこう鼻が高くなるし、目がちょっと寄ってギュッて目力がアップするんよ。これ入れると入れんで顔がずっと変わるよね、個人的に。わかる？なんか寄ったのが、目がここに光が集まることによってちょっと顔がこうキュッてなるけん、凹凸がより目立つようになっていい。で、お鼻、さっき濃いめにちょっと塗ってたんやけど、ハイライトを入れてあげるとね、割とここに、あ、可愛いよ。やっぱこのハイライトの使い方マジ可愛いわ。これちょっとツンって見えます。で、あとはもうこれは手でもいいかな、鼻頭にちょっとだけ入れて、うん、こんな感じで、あとちょっと顎の下には少し入れの、この下。おー、やっぱこうハイライトが入るだけで顔がもう全然違う。じゃん。ではリップいきます。リップはもう基本的にこのマイロインクの1番コーラルを使って、ベースはねこれが一番可愛い。これ一つでももうマジ可愛いんやけど、今日はデートやけんしっかりとリップ塗りたいなみたいな感じなので、今日はこのリップをベースに塗って、これも昨日プラザで買いました、アミューズの01番。塗ってないけん分からんねんけど、もしかしたらブルベかな、これちょっと塗ってみたいなって感じ。おー、なんかアイラインクのコーラルと合わさってちょうど使いやすいピンクって感じで、めっちゃ可愛いかも。おー、かわいよ。結構個人的にジュワッとしてて可愛いかなって思う。どう今日のメイク、甘く見えるかもしれんけど、ちょっとピンクをエースとしたレハハアイクです。おお、こんな感じで、リップは完成したんやけど、で、ここからちょっと最後秘密兵器があって、なんか最近さ YouTube で、キリちゃん何のハイライト使ってますか、めっちゃ可愛いですみたいな感じのことめっちゃ言ってもらえるんやけど、これえ、なんかみんなに本当は教えたくなかったんですけど、え、まだ嘘教えたくなかったんですけどって言いたいくらい本当にいい。このグリントの、やっぱグリントさんはマジでハイライトがすっごい上手、可愛いよ。みんな見たことある？開けるやん。こんな感じで繰り出し式になってて、これをほんとちょっとだけ手にこう取るよね、ダイヤルってか、これ回したら出てくるんやけど、これを手でちょっと取って、結構ペタペタしてる感じの濡れハイライトって感じ。これをほんのちょっとだけ、私はこの光が一番集まりやすいこのあたり、ここにちょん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 って少しだけ入れる、ちょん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 って分かる。そうするとほら、これ最近何のハイライトってめっちゃ聞かれてた正体はこちらです。ちょっとペタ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 、ここにこういう濡れっぽいハイライトが入るだけで、メイクのクオリティがめちゃくちゃこう上がって見えん、で余計にチークがなんかジュワッと見えてジュワって感じがして、個人的にめちゃくちゃこのハイライト今激推ししております。はい、あ、来たー、ボボー、ボボシャー、ボボシャン、こんにちは。おっちゃん元気？かわいいね。悪いけど、あんた悪いけどかわいいね。ねえ、あんた同化してるよ、あんた同化して、同化してるよ。よし、じゃあメイクは完成しました。ということで、じゃあ髪の毛をやっていきまーす。キルマルでーす。じゃーん、着替えました。クリスマスデートっていうことで、今回はとにかくあざとく可愛く、もうあの女の、うん、同性の女の目なんか気にしません。はい、いかに彼に可愛い、守りたい、お前のこと俺が守らせてくれって、あの彼の目がガチガチくんになるように仕掛けていこうかなと。なんでめっちゃ可愛いやつ見つけたいよ。あのビスでなんかこういうゆるい、いかにもえジェラピケですかってぐらい、なんかもう本当にすっごいなんかやばくない、もうなんかクリスマスデートにぴったりくらいのなんか超可愛い激モテ、もうモテのために作られたみたいなニットを見つけたんよ。絶妙なゲベ春ニットみたいなやつ見つけて、これに今中にこうワンピースを着込んでるんですけど、こっちで結構ちょっと緩めワンピで仕込んで、もう本当に今日は
とんでもない感じでやっていこうかなと思います。で、なんか思ったんやけど、私は絶対今クリスマスといえばマフラーを巻きたいんよ。マフラーを巻きてんやけど、なんかこのふわっとしたニットにさらにマフラーを巻いたら、なんか結構全体的にこうわっと重たく見えるやんか。私はちょっと今日はこんな女の子っぽい柔らかい可愛い甘々なコーデをしてるのに、あえて髪の毛はアップにして結んでやろう作戦でやっていきたいと思います。例えばクリスマスマーケットとか、室内よりも外におることが多いデート、例えばまあディズニーとか、そういう時とかも髪の毛は意外とアップにした方がマフラーとの相性がいい気がするよね。私で遅れ毛を出すんやけど、遅れ毛も割とこの耳の横をゆるっと出すイメージかな。この遅れ毛めっちゃ大事で、大げさに割とねこれ出しとくくらいが可愛いよ。そしたら髪の毛をちょっと巻いていこう。じゃあまず癖を取るためにストレートアイロンでまっすぐして、前髪をまっすぐしたら、なんか髪質的に髪の毛がもうぺっちゃんこなんよね。一見 26mm の私はコテでいつもこの前髪の根元を絶対にこうやってボリュームアップさせてます。根元を立たせるイメージかな。ちょっと前髪にこうやってね空気を入れるだけで、いきなりこうだからこう雰囲気がはい出ますんで。そしたら次顔の横、感じで見えたかな。 S 字にカールをします。ここも一緒。顔周りはねなるべく動きをつけてあげた方がこういう感じ。うわもうあざと濡れっぽいやん。S 字に巻き巻きしていいよ。で最後はちょっと前髪を調整します。うん、はい、こんな感じで仕上がりました。じゃん。そしたら最後はじゃーん、オイルをこのロックオイルを使って手にちょっとだけ、ほんとちょっとだけつけて、まずはこの毛の周り顔周りの毛をオイルでまとめてあげる。前髪も少しだけオイルをつけて、ちょっと束感にして、せっかく眉毛も綺麗に整えてあげたけんさ、少し眉毛も隙間を作るイメージで見えてあげると顔が重くなりすぎず結構いい感じになります。こういう感じ。うんうん、良いのでは。そしたら最後、うわぁして、デイジーくんの最後リップは少しだけ足すことにしました。マットっぽく仕上げました。うん、いい感じ。じゃじゃーん。てなわけでメイクが完成しました。こんな感じです。クリスマスデートメイク、こんな感じ。こんな感じでも本当にやばくない。髪の毛はちょっとこういう感じでゆるくゆるく引き出していただき、感じで結構動きがある感じの髪の毛が完成したということで、じゃん。そしたら次マフラー。もうこれが一番大事やねってくらい、すっごいもうあのデートにマフラーはもう必須なんやけど、どっちのマフラーにするかすっごい悩みよってさ。これ見てみんな、私ずっとこのマルニのマフラーが欲しいなと思いよったんよ。でやっと手に入れたんよ。これ可愛くない？マルニのこのピンクのマフラーなんやけど、いやもうなんか天才、マジ可愛すぎてやばい。普通にマルニの可愛いところはこういう横とかから見てもめっちゃ可愛いよ。ちょっとハイブライド高いけど、例えば彼とか彼女とかにプレゼントしたらめっちゃ喜ぶと思う。喜んでくれると思う。高いけどさ、これはもう本当に自分にご褒美っていうことで買いました。じゃーん、こういう感じです。どう？いやマジやば、可愛いつつこれまずくね。ここのロゴがやっぱマジ可愛い。いやー天才、これはもうテンション爆上がりですね。本当に自分もテンション上がるって感じで、めっちゃ可愛いこれか。もう定番のクリスマスといえば定番の、冬といえば定番の白系のマフラー。マフラーはさマジずっと使えるなと思って、2個だけハイブラのマフラーを持ってるんやけど、これはロエベ。可愛いよね、ここにロゴがこうやってくる感じなんやけど、まあでもなんかロエベは高かった割に結構なんか毛が抜けるんよ。すごい、つけた時もすごい気持ちいいかって言われたらそういうわけでもなくて、ほんとなんかここのロゴが可愛いのとうーんって感じ。可愛いんやけど結構なんかチクチクまでせんけど、うーんって感じはあるが、やっぱり白のマフラーは本当に可愛い。じゃん。あでもなんか長さ的にはロエベのマフラーの方がちょっと短くて使いやすいかもしれない。やっぱほらハマるくね、ピンクのニットに白いマフラーっていうのがめっちゃハマるのと、はあ、でもこれも可愛い。どうしよう、マフラーで一生悩めるんやけど、どう
しょ。私的にすごい思うのが、デートの時はやっぱり白いマフラーの方がいいなと思ってて、でそれはなんでかというと、やっぱデートの時って外に夜出かけることが結構多いかなと思うんやけど、そういう時は特に撮影とかでもよく使われるレフ板っていうのがあって、白いものを顔とかの下に置いて光飛びさせるやつみたいな、すごい肌の色が白く見えるし、結構メイクも綺麗にのって見えるよみたいな、結構レフ板ってすごい女優さんとかモデルさんによく使うやつなんやけど、やっぱマフラーってレフ板代わりになるなって思ってて、ピンクつけた時よりもやっぱこうメイクが入るし、顔色がこうパッて明るくなって、日中例えば外に出たとしてもこの日光が拾ってくれて顔反射させてくれて顔が明るく綺麗に見えるみたいな、で夜もそれと一緒で周りは暗いのにここが白いおかげでレフ板代わりになって顔が綺麗に明るく見えるよみたいな感じがあるから、本当に好きな人と本気のデートしたい時とかはやっぱ白いマフラーの方が個人的にいいかなって思います。あと素材もこういうちょっとふわっとした柔らかい系のマフラーを入れてあげる方が、白くてふわふわしてて柔らかくてみたいな、結構なんかもう可愛いって感じになるかなっていう気がしますね。こういう感じでございました。さあみんなどっちがいいでしょうか。悩みすぎるな、こっちかな。なんとなくやっぱクリスマスデートってなるとやっぱこっちかなって感じで、ちょっと私はこっちにしようかなと思います。はい、ということでクリスマスに向けたあざとかわいい準備動画はどうでしたでしょうか。服ミスった。選択しようってなかったわ、そういえばと思って。こういう感じで、ピンクのニットで、マフラーで合わせて、可愛いよっていう。って感じで、もうとにかくクリスマスは、目に光をこうガンガン入れて、こういうツヤ系のハイライトを仕込んで、で、もうチークをガンガン仕込んで、もう、とにかくもう、あー可愛いね、ファッファのまあ可愛いねみたいな状態にさせて、もう彼氏の目がもうハートになった状態で、もう彼氏の目がおハートさんに、いつもよりも声のトーンも1段階。あげて、こんな感じで、やっほーみたいな。なんか今日どうした、雰囲気違うねとか言われて、そうかな、そんなことないよとか言って、もう可愛いこぶっていきましょうっていう感じで、もう、なんかずっともうニコニコする。そうすると、もう大体もう可愛いです。愛嬌たっぷりも可愛いです。愛嬌たっぷりで、それをやっていただけたらなと思います。結構長い多分動画になってるかなと思うので、そろそろ終わりたいなと思います。ということで、みんな素敵なクリスマスをお過ごしください。ということで、私もクリスマスパーティーをね、彼とお家でやろうかなと考えております。ということで、じゃあ終わりたいと思います。なんかクリスマスいい報告があったら、よかったらみんなインスタの DM に送ってください、教えてください。楽しみにしてます。良いクリスマスをお過ごしください。ということで、私 Twitter、Instagram、TikTok やってますので、めっちゃよかったらフォローよろしくお願いします。じゃあまた次の動画でお会いしましょう。せーの、バイバーイ。バイバーイ。